吉田さん、そうなんですよ。なんかね、自分が知ってることでも知らない人は必ずいるんですよね。そして逆に自分が知らないことを知ってる人は必ずいるんですよ。だから自分の知らないことを知った状態にするためには、何がしかのコストをかけて情報を収集する、自分のスキルを上げていくわけですよね。だからその逆も成り立つってことは、自己アフィリエイトの例をもってしても、まあ分かりやすいということですよね。自己アフィリエイトで2万円以上の売り上げを立てさせることに対して1万9800円もらう、それが速稼塾のスタートでした。そこから派生して、私はですね、自分が持っている情報スキルを売り続けてきたってことなんですよ。まだね、売り切れてないものがいっぱいあります。在庫はたくさんあって、まあ動画を作るたびにそのセールスがあるんですけども、まあね、隅から隅まで商品にしようと思ったら、もう一生かけても時間足りないですよね。ワクワクしますよね、うん、例えばね、会社を作りたい人に、株式会社にするのか合同会社にするのか NPO 法人にするのか財団法人にするのかっていう方法をお伝えすると、これ有料でも無料でもいいんですよ。で、有料の場合はそのまま自分に報酬が入るんで、書類の手続きとかを教えてあげますよね。無料の場合は、私はその手続きを代行してくれる社労士さんなどを紹介して、紹介報酬をいただきます。ということで、何をやっても稼げるということなんですよ。で、極端な話、私がホームレスをしていても、自己破産をしていても、生活保護状態に入っていても、情報を流すことによって利益を得ることはいくらでもできるんですよね。まあ、ですので私は思いますけども、その気さえあればね、その気さえあればみんな稼げます。ただ私がそう言ってもね、アドバイスとしても、いや久保さん、そういうんじゃなくって、もう支払いが月末に迫ってるんで、すぐにお金になる方法を知りたいんです、まあ、そうなると私には打つ手がありません。あのビジネスっていうのはね、育てていって、そして収穫するわけなんですよ。で、育てることをせずに収穫だけ欲しいって言ったら、人の畑に収穫に行くしかない、要するに略奪になるんですよ。でもそれは私は最大限略奪もね、なんとかしようかなと思って、自分のメディアであなたの商品を紹介しますよ、やってるわけですよ。広告料なんていただきません。なのに自分の商品がないってことになると、じゃあ商品すらこっちで貸さないといけないんですかってことになると、もう私としては協力する意味がなくなってくるんですよね。それこそ自分のメディアで自分の商品を紹介して、ダイレクトに商売を完結させた方がいいのに、誰かのために商品貸して、メディアを貸して、しかも手数料ももらわずにやる、サポートだけかかるみたいなね、やってらんないですからねまあですんで、本当にね、その機会あれば誰でも情報仕入れができて、情報販売ができるということなんですよ。で、そうは言ってもね、影響力なんてありませんって言うけども、いや、一人に対してもないですかっていうところを今度は言いたいですね。一人に対してあなたは自分のスキルを販売することができると思うんですよ。その逆に、じゃあいきなり1000人来たところで1000人に対応できますかってことなんですよね。だからやっぱり最初にね、売る力がない方は一人でいいんで売ってみるってことですよね。目の前にいる人、身内、友達、友人、誰でもいいんですよ。持ってたら私でもいいですよね。私に向かってセールスかけてくればいいんですよ。ないですよね、なかなかね。私に向けてするセールス行動っていうのが、これ一つ交渉ってことになります。速稼塾の入塾費用を、例えばね、3万円の頭金っていうのを、もし分割などをして5000円に引き下げることができたら、それは2万5000円分の交渉に成功したってことなんですよね。まあここまでネタバラシしてるのに、やらない人も多いんですよ。だから稼ぎたいと思ってる人は少ないってことなのかもしれないですね。いってらっしゃい。